こんにちは。今からちょっと私のものなんですけども、これAmazon で購入しましたので、でもここから使うんですよ。ここからこれ全部手作りなんですけども、これ Amazon で9000円ちょっとですよね。ちょっと音を聞きましょう。どんな音でしょうかね。全くもう1年半全くしてないです。じゃあ